浅井先生がまた伴奏をということで、次に、ステージで、準備をしていただいてますのはオペラ楓さんという、今日初めてのこの風の音コンサートのご出演という方ですね。平成23年が大正でこうずっと考えると大正1年目元年から100年目にあたるということでですね、平成23年の4月に日本大正村、明智の方にありますね、日本大正村で結成されたという、オペラ楓さんというふうに伺っております。今年も大正村のイベントに数多く出演されたようですね。目指すは日本大正村のホールでオペラ創作音楽劇を上演したいなというふうにおっしゃっていました。江那市の活性化に一役買いたいなということを伺っております。これからもいろんなところでイベントがあるんですよね。期待しております。11月、12月、また来年の1月にもニューイヤーコンサートなども行われるようです。それでは、風の音コンサート初出演のオペラ楓さんです。よろしくお願いいたします。Video mare quante bello, spira tanto sentimento, come tuo chi tenemente, casetato faiasna. Guarda qua chi stuccia il vino, sente spesse ciule arance, ne profumo così fino, d'intoppo se ne va, e tu dici parta Dio, lontane da ste cuore, da sta terra dell'amore, tiene il cuore l'ultruna, ma non era sa, nel vestrimento torna soriento, fa me campare. Urashi no sorento, una bara haruka ni, yumo ya tanabiki, omoide sasou, oranji no kaori, hoka ni tagayoi, 森の緑にも風はささやく、今はただ一人過ぎし忍べば砕ける波をと思い出さそう君、うわしの町、このソレントへ帰れよ。はい、今ご紹介いただきましたオペラ楓と名乗ってですね、日本大正村で音楽活動をして、浅井さんや安井さんにですね随分助けていただいております。
金子みすさんっていう方が見えたんですね。でその方は童謡詩人って言われるんですけど、その方の歌に出会いましてですね、もう20年ぐらい、経つんですけど、子供たちと一緒に歌ったりいろいろしてました。教員をやっておりました。2曲続けていきます。星とタンポポ、私と小鳥と鈴とという。ちょっとお待ちください。失礼しました。青いお空の底深く、海の小石のそのように、夜が来るまで沈んでる。ビルの星は目に見えぬけれどもあるんだよ。見えぬものでもあるんだよ。強いその目は目に見えぬけれどもあるんだよ。見えぬものでもあるんだよ。見えるものでもあるんだよ。見えぬものでもあるんだよ。私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが、飛べる小鳥は私のように地べたを早くは
走れない私が体をゆすってもきれいな音は出ないけどあの鳴る鈴は私のようにたくさんな歌は知らないよ鈴と小鳥とそれから私みんな違ってみんないい鈴と小鳥とそれから私みんな違ってみんないい